皆さん、こんにちは。一般的に車のヘッドライトは横並びにレイアウトされていますが、過去には左右のヘッドライトが上下2灯になったユニークな縦目の車も存在しました。そこで今回は今見ても斬新でユニークな縦目4灯の車についてご紹介します。1. 日産セドリック。1960年に登場した日産初代セドリックは、ライセンス生産を行っていたオースチン A50 ケンブリッジの後継車として開発された純国産中型乗用車です。当初搭載されたエンジンは 1.5 リッターのみで、日産初のモノコックボディを採用するなど、技術的にも意欲作でした。そしてフロントには4灯ヘッドライトの片側2灯ずつを縦に配置し、特徴的なデザインが与えられました。1962年のマイナーチェンジでは、特徴的な縦目4灯ヘッドライトが横並びの4灯ヘッドライトに改められ、個性は薄れてしまいましたが、高級車らしい重量感は増していました。 2. 日産グロリア。1966年に日産とプリンスが合併しましたが、それよりも前の1959年にプリンスは高級セダンのグロリアを発売。そしてプリンス時代から続いたグロリアは、1967年に3代目にモデルチェンジし、日産グロリアとなり、デザインも大きく変貌して、縦目4灯ヘッドライトを採用しました。フロントマスク以外も、1960年のアメリカ車の影響を受けたと思われる、伸びやかなボディラインのデザインです。後に、縦黒や縦目と呼ばれ、比較的維持が楽な日産製の L20 型6気筒エンジンを搭載した後期モデルは、現在でもマニアの間で人気となっています。 3. 日産ジュニア。日産による小型トラック製造は80年もの歴史があり、現在は海外向けにピックアップトラックを展開していますが、2002年までは国内でも販売されていました。その中の1台が1956年に登場したジュニアで、 1.5 リッターエンジンを搭載した 1.75 トン積みの中型ボンネットトラックです。そして1970年には縦目4灯ヘッドライトを採用した3台目が登場。外観はヘッドライトからフロントウィンドウまでつながるフロントフェンダーのラインがユニークで、左右のヘッドライトをつなぐフロントグリルも独特な形状となっているなど、まるで高級サルーンのようなデザインです。3代目は1983年まで販売され、イランの自動車メーカーであるサイパでは、現在も Z24 ピックアップの名で3代目ジュニアのライセンス生産を続けています。 4. ホンダ DN5。 1967年にデビューした軽トラックのホンダ DN360 は、軽乗用車の N360 と同じく 360cc 直列2気筒 SOHC 空冷エンジンを搭載したパワフルな軽トラックとして人気となりました。そして1972年のモデルチェンジで登場した DN5 では、内外装とも一新し、軽トラック初の丸めた手型4灯式ヘッドライトを採用。また他にはない斬新さと機能美を強調したフロントフェイスは、ライバル車との差別化にも一役買っています。
この縦目4灯ヘッドライトは1975年にモデルチェンジされた TN7 にも引き継がれ、1977年まで販売されましたが、現在まで4灯ヘッドライトを採用した軽トラックはこの TN シリーズだけです。5マツダルーチェレガート。1966年に発売されたマツダ初代ルーチェは、巨匠ジュージ・アーロがデザインを手掛け、欧州車を思わせるスタイリッシュなフォルムが高く評価されました。その後ルーチェは主力車種であるファミリアやサバンナの上位モデルとして代を重ね、1977年にはルーチェ・レガートの名で3代目が登場。角型縦目4灯ヘッドライトやメッキ加色されたフロントグリルの採用によって、独特な重厚なフロントフェースが印象的で、当時でもクラシカルなアメリカンセダンのようなイメージです。しかしこのデザインは好き嫌いが分かれ、販売は好調とは言えませんでした。いかがでしたか？何かのお役に立てれば幸いです。ご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録をお願いします。